今回は新三国無双3における乱戦最強キャラ22を紹介します。無双ゲームの醍醐味である乱戦での爽快感を存分に味わえるキャラを僕個人のランキング形式で見ていきましょう。なお今回は玄武校レベル20は確定で装備していると仮定してのランキングになるので、そこまでのけずることがない状態での乱戦で無双できるキャラになります。乱戦最強キャラ22はエディットの体現です。体験キャラは前作2に登場した復帰の攻撃モーションを持ったキャラになります。体験は若干攻撃速度が遅いものの通常攻撃と無双乱舞が強力ですね。乱戦であれば乱戦であるほど通常攻撃で無双ゲージを貯めて回転乱舞で周囲を一掃できます。攻撃自体が遅く隙が大きいのでやはりダメージの蓄積には細心の注意を払う必要がありますが、そこさえ気をつければ非常に強力なキャラになると思いますね。乱戦最強キャラ21位は馬超です。本来であれば馬超は絶影を装備した上での騎乗攻撃が最強すぎてもダントツで1位になってしまうんですが、それだと今後の最強ランキング系を総なめにしてしまう可能性が出てくるため、一旦馬超は騎乗は考えないようにします。馬超は攻撃速度ないし初速がめちゃくちゃ速いのでほとんどの相手に対して先制を取れるのが強みですよね。乱戦時になると通常攻撃4撃止めのループが優秀だと思います。素早い攻撃の連続出しで無双できそうですね。さらにチャージ6は全方位に衝撃波を放つ超優秀攻撃なので、チャージ6で一掃して無双乱舞を打ち終わったら即体勢を立て直すというムーブができればそれなりに乱戦でも活躍できるのではないでしょうか。乱戦最強キャラ20位は趙雲です。趙雲は長い槍を用いた規格外のリーチから繰り出される薙ぎ払い系の攻撃が全て優秀ですね。通常攻撃はもちろんのこと、チャージ4の薙ぎ払いやチャージ6の突きからの薙ぎ払いが特に優秀です。氷玉を装備してからチャージラッシュやチャージ4で敵を凍らせてから無双乱舞を叩き込んだり、毒玉を装備してチャージラッシュ、チャージドライブ、チャージ6でゴリゴリ削っていってもいいと思います。さらに趙雲はチャージ1の突進攻撃が無敵時間となっているので攻撃にも使えますし、乱戦からの脱出ムーブとしても優秀なキャラですね。乱戦最強キャラ19位は宗神です。宗神は盾と矛が一体になった武器を使用して攻撃するんですが、通常攻撃に少し難がありますよね。というのも通常攻撃の3撃目のモーションが少しジャンプしてしまうため、ここを狙われると問答無用で空中ヒットとなってしまいます。もう言うまでもなく今作は空中ヒットが一番怖いためなるべく食らいたくないんですよね。ということで通常攻撃2撃止めを繰り返してゲージが溜まれば即無双乱舞っていうムーブでむちゃくちゃに無双できます。宗神の無双乱舞は地上ヒットプラス範囲がとんでもなく広いので、ゲージさえ溜めることができれば最強格の無双乱舞でゴリッゴリに押し切ることができる宗神も乱戦では強いキャラですね。乱戦最強キャラ18位は関羽です。関羽は前作からほとんどモーションが変化していないキャラで、チャージラッシュが追加されたくらいなんですが、通常攻撃の4撃止めが非常に優秀ですよね。正直3撃目の突きがネックではあるんですが、ここさえ乗り切れればあとは怖いもんなしです。またチャージ6も少しためは長いものの前方広範囲に衝撃波を放ちますし、言わずもがな無双乱舞は全方位に攻撃する回転乱舞になるので言うまでもなく乱戦向きですよね。ただ空中ヒットなので今一つダメージが乗らないのが悔しいところではあります。乱戦キャラ17位は宝刀です。宝刀の強みといえば何といっても残玉を装備することで発生する残無双乱舞ですよね。今作は前作で弱かったキャラが新無双乱舞に玉属性効果が付加される仕様となり、宝刀もそのうちの一人です。猛将乱舞書と組み合わせることで雑魚兵は確率で一撃し、武将には大ダメージを新無双乱舞で与えることができるようになったんですが、宝刀が17位に落ち着いた理由はとにかく通常攻撃が弱すぎる点ですね。宝刀の攻撃モーションはアクロバティックな動きが多いので3撃目から宙に浮く回数が止まらなくなります。そのおかげで空中ヒットに持ち込まれる回数が多くなってしまうため、作戦としては一撃止めと弾き返しが優秀なので、これをひたすらに打ち込んでいってゲージが溜まれば残無双ランプで一掃する戦い方が乱戦に強いムーブではないでしょうか。乱戦最強キャラ16位は月影です。月影はリーチの長い劇を武器にして戦うキャラですね。武器のリーチが長いことによる攻撃範囲の広さはもちろん、チャージラッシュの投げ払いやチャージ6の連続回転斬りは目を見張るレベルで強いモーションではないでしょうか。
無双乱舞も全方位対象の回転斬りになるので、強力や毒毒を積極的に用いて無双乱舞主体で攻撃を叩き込めれば非常に強い優秀キャラだと思います。乱戦最強キャラ15位は孫昌光です。孫昌光は両手にまた健康剣が武器ですね。通常攻撃も横投げ払いが多く、それなりに優秀なんですが、特に優秀なのはチャージ6ではないでしょうか。孫昌光はチャージ6が非常に優秀で、自身の周りを武器が 4,5 回連続で回転して投げ払う攻撃になります。どの属性をつけてもこの攻撃は良い方に生きる攻撃で、死角もなくダメージも安定して叩き込める攻撃になりますね。死角がないため乱戦時でも比較的無敵時間が長く、無双乱舞と組み合わせて使うことで無双できるキャラとなっています。乱戦最強キャラ14位はカンネです。カンネといえば前作でチートすぎる無双乱舞があり、茅ヶ崎に行き過ぎたキャラになります。今作でも若干下方修正はされたものの、茅ヶ崎無双乱舞は健在で、使いこなすことができれば圧倒的な攻撃力と機動力で乱戦でも無双できるキャラですね。ただやはりスピードが上がりすぎたことで、そもそもが当てることが難しくなってしまったので、この順位に落ち着きました。まだですね、今作は2ほどゲージの溜まりが良くないので乱発しにくくなってしまったのも理由の一つです。ついでに言うと、チャージ力がかまいたちからサイクロンに変更されたことで、チャージ力が圧倒的に強くもなりましたね。乱戦で使うなら通常攻撃4撃目の飛び回し蹴りを乗り越える必要がありますが、使いこなせれば十分乱戦に強いキャラだと思います。乱戦最強キャラ13位は旅毛です。旅毛は通常攻撃の範囲も広く、火力も安定している強キャラではないでしょうか。チャージラッシュも割と使い勝手が良く、無双乱舞も地上ヒットで威力は抜群。ただ範囲が少し物足りないのが難点ですね。旅毛の強みは何といってもかまいたちから改善された振動攻撃で、この振動のチャージ力は全方位広範囲が対象となるため非常に重宝します。旅毛を使用するならチャージ力を主体として無双乱舞を織り交ぜながらプレイすると、乱戦でも比較的安定して戦闘を進めることができると思いますね。乱戦最強キャラ12位はジョコウです。ジョコウは大きな斧を使用して戦うキャラで、同じ斧キャラでも天意とはリーチの差が凄まじく、攻撃範囲がめちゃくちゃに優秀なキャラではないでしょうか。ジョコウは通常攻撃が一貫して使いやすく、横の投げ払いが多いため、四角ボタンを押し続けているだけで割と楽に戦闘が進むイメージです。またチャージラッシュも後方に敵を集めないようにさえすれば乱戦でも使用できますね。さらに旅毛と同じくチャージ6が全方位に向けての振動攻撃となっており、素でももちろんのこと、玉属性をつけるとさらに使いやすさがアップすると思います。チャージ6の振動攻撃があるキャラは、今作のような敵からの攻撃が苛烈なシリーズではめちゃくちゃ強みになるので、どんどん使っていきたいキャラになりますね。唯一ネックに感じるのはダイフなので、攻撃速度が遅く先制を取りにくい点でしょうか。乱戦最強キャラ11位は新規です。前半最終キャラは僕の大好きな彼女で締めたいと思います。新規は鉄滴という暗記を用いたキャラになるんですが、攻撃スピードが凄まじく敵を翻弄しやすいキャラになります。武器が増えなので意外と攻撃範囲が狭いのかと思いきや、そんなこともなく、真空書を装備できるとびっくりするぐらい範囲が広がります。ただモーションが優雅で華麗すぎるがゆえに、空中にたびたび浮きがちなので空中ヒットを狙われやすいのが難点でしょうか。チャージ6の全方位に向けた音響攻撃は言うまでもなく優秀で、さらになぜか新規も残無双乱舞が使用できるキャラになっているんですね。新規は前作でも特段弱いと感じたことはないので不思議だったんですが、何せ新無双乱舞に属性が乗るようになった上に、無双乱舞自体が全方位、さらに広範囲に音響攻撃を行うので、バンバン敵の体力を削ることができます。最強ですね。はい、今回はここまでにします。乱戦最強キャラ全編22位から11位までを紹介しましたが、いかがだったでしょうか。皆さん使い手は様々だと思うんですが、僕のランキングとしては前半は以上の通りです。続いて後半で10位から1位までを発表していきたいと思いますので、よかったら次回もご覧ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあバイバイ。